したセミナーがちょっと自分のイメージしてたのと違ったので、はい、本当はその節税だとか相続税対策のセミナーとかも受けたかったんですけど、ちょっとまずは全体像を知らないとなっていうので初心者向けをいろいろ探してて、でちょうど予定があったので参加させていただきまありがとうございます。今日初めてうちのセミナーに参加してもらったんですけど、なんか印象というか、ね、どうですか、セミナーの内容とか。す。わかりあ、本当ですか。前のところはなんかその投資法とかの説明をいきなりされてしまって、はい、結構その専門的な用語とかが多かったので、そこまで自分はまだ知識がなかったので、今日はその5項目ポイントを分けたりして説明していただいたので、自分としては結構分かりやすく